対峙して一番嫌だったので、うん、ヨーロッパリーグで、うん、はい、もう比較対象じゃないって、もう別事件っていうのを、はい、ちょっと彼はあのビッグクラブの中でもずば抜けてるんじゃないかなと思いました、ね。今回森田選手に対談をお願いするんですが、こちらズル賢さという技術、概要欄の方に記載してありますので、皆さんぜひねご覧になっていただければと思います。今回なんですが、森田選手が一緒にやってすごかった選手を3人、ちょっとエピソードを交えて教えていただきたいんですけど、どうですか？まずは、去年対戦した時のディマリア選手。ディマリア選手、はい、あ、まあ、もう言ってもこういい年齢で、はい、衰えてきてるとは思うんですけど、うん、まあ、それでいてもイベントスであれだけ活躍できてるのはすごいなと思いましたし、うん、対峙して一番嫌だったので、うん、ヨーロッパリーグで、うん、はい、なのでいい選手だなと思いました、うん。それはやっぱそのドリブル仕掛けっていうところで、そうですね、苦労したっていう、もう技術も高いですし、うん、逆サイドまでちゃんと見えてますし、うん、あとはもう相手にこう対峙した相手がこうボール取りに行けないような持ち方とか空気感があるんで、うん、すごいなと。やっぱドリブルだけじゃなくてそのパスの選択もあったり、はい、あと、まあ、ドリブルのコース取りもすごいですね。やっぱこうゴールに向かってくるというか、うん、じゃあ2人目、2人目はアーセナルのジンチェンコ選手、はいはい、それもヨーロッパで戦ったんですけど、はい、まあ、まあ、今いわゆる偽サイドバックみたいな役割をされてて、うんうんうん、もう中盤の選手より上手いくらいの、うん、はい、プレイヤーだなっていうか、落ち着きもそうですし、うん、中に入ってくるタイミングとか、うん、素晴らしいなと思いました、ね。うん、森田選手がそこは嫌だなっていうものはやっぱ掴みづらいとかボールを奪えないとか、そういう意味での嫌なんですか？そうですね、プレー選択もこうちゃんと優先順位守って、うん、ちゃんと前から選ん で、うん、でプレーキャンセルもできて、うん、位置取りもタイミングもそうですし、うん、まあ、やっぱ IQ の高い選手なのかなと思います、うん。あのそういうジンチェンコ選手とかもちろんその偽サイドバックやってるから、もうミッドフィルダーと変わらないいい感じでのボールの受け方、配置取りっていうのはすると思うんですけど、はい、結構あのたまにこうやりたての人だとサイドバックのような持ち方したりする選手もいるじゃないですか、はい、でも全くそういうのはないですね。ないですか、はい、もう完全にボランチに近い持ち方にしますね、うんうんうん。じゃあジンチェンコ選手が2人目ということ、はい、で3人目はそうですね、まあ、迷ってて、うん、まあ、ハリー・ケインで、お、はい、はい、ちなみに迷ってる選手は、まあ、ちょっと後で特別枠で、特別枠で、はい、彼は、うん、ザ・ストライカーでありながらポストプレーとか、うん、そういった、うん、もう何でもできる多彩な選手で、うん、得点パターンも豊富ですし、うん、まあ、やっぱクラブでこ うまくいってない、低迷 してるような時期が続く中でも、うん、まあ、当たり前のようにこう何十ゴールで取っているあたりとか、うん、しっかりイングランドで活躍しているとか、見るともっと化けの花なんじゃないかな、うん。あ、対峙したことはあります。あ、実際この、じゃあそのマッチアップは直接的にはそんな多くないと思うんですけど、ポジション的に。はい、でもどうですか、その球際にこうあのこうぶつかった感覚だったり、どういうところが嫌でした？その、まあ、ゴールを取るっていうところが特化してると思うんですけど、まあ、そのやっぱ過程っていうそこが多分洗練されてる部分はあると思うんですけど、いや、もうどんなボールでこうビルドアップの最中にこうボールが来てもちゃんと対応できるだけのこう、まあ、体格とか技術でしっかりボールを収めますし、うんうんうん、まあ、僕たちがこうクラブ同士でチャンピオンズリーグ戦った時も相当相手のことを分析して、うん、あのいい形でこうやらせない、うん、勝ったんですけど、やっぱその中でも一つ二つこうかいくぐられて、うん、ゲームメイクされたので、うん、ちょっと彼はあのビッグクラブの中でも一番抜けてるんじゃないかなと思いました。
ちょっと気になるところでもう一人の、あの迷った選手は、はい、まあ、これあんまり挙げたくないんですけど、はい、今時の人なんで、はい、いや三笘がなるほどなるほど、いや三笘は、まあ、言わずもがななんですけど、うんうん、まあ、僕が川崎にそれこそ2020年とか一緒にプレーした時は、うん、まあ、彼がトップトップ行ってくれなかったら、うん、まあ、ちょっと誰が行くんだっていうぐらい、はい、僕はそういう目で見ちゃってましたし、入団当初から、そうですね、うん、なのでまあ今やってこうすごい活躍してるのを見ると、うん、もうこう、まあ、悔しさ もちろんありますけど、うん、まあ、率直に嬉しいなっていうか、うん、日本人の価値がどんどん高まっていくのがこう肌で感じるので、うん、まあ、彼もすごいなと思います、うん、なんか長谷川達也選手が前一回コラボさせてもらった時に、はい、あの三笘選手が来た瞬間に彼と、ま、あの比べられたら困るって、もう比較対象じゃないって別事件っていうのを長谷川達也選手が言ってて、長谷川達也選手もすごいドリブラーじゃないですか、ね、すごい方じゃないですか、もうものすごいんですけど、その方がそんだけ言うっていうのは、うん、本当すごいんだなと思いながら、でもやっぱその世代的には結構近いじゃないですか、近いというか、まあ、田中選手だったりとか、はい、森田選手も三笘選手、やっぱあのお互い認め合う存在でもあり、ちょっとライバルというか誰かがこう抜けたら悔しさもありっていう、もちろんそうですね、まあ、川崎組に限らずですけど、うん、まあ、どこかこう嬉しい気持ちもありつつ、まあ、でもやっぱり特に田中碧っていうのは、うん、あのポジション奪われてますし、うんうん、で同じポジションですし、うん、まあ、彼は少し見方が違うというか、うん、あの、まあ、特別な気持ちは、はい、ありますね、うん、まあ、いい刺激し合える同期というか仲間というか、そうですね、戦友でもあり、はい、今回、まあ、すごい一緒にやってすごかった選手3選ということで森田選手に、教えていただいたんですが、まあ、もう皆さんあの存じ上げてる通り その選手たちなんですが、まあ、実際肌で感じて、やった選手たちなので、まあ、その選手たちもチェックしてもらいながら、あと、まあ、日本代表のね、今同期で、同期というか戦友でもあり三笘選手と一緒に、まあ、日本代表も森田選手一緒に引っ張ってるので、まあ、そちらの方の応援もしていただければと思います、こちら森田選手ズル賢さという技術概要欄の方に記載してありますので、皆さんぜひチェックの方よろしくお願いします、今回も森田選手でした。ありがとうございました。ありがとうございました。